なんかなかなか絵が伸びないんですっていう人いると思うんだけど、十中八九って言っていいぐらいね、頑張っていきましょう。はい、じゃあ皆さん今日もよろしくお願いします。はい、本日1枚目の作品の作者さんは、ミシェロさん、作品タイトル挨拶、作成ツールクリップスタジオペイント、作成時間12時間4分。すごいね、もう分刻みでカウントしてるもんね。特に見てもらいたい点、上手くなりたい点など、シワの描き方、コメント目標など、6月までに1000いいねをもらう目標にしている作家さんは、いつも読んでないわ。はい、ということでやっていこうと思います。そうですね、オリジナルキャラクターかな、なんだと思うんですけどそうですね、なんかこう描きたいものの方向性というか雰囲気みたいなのとか、ちょっと髪型とかにね特徴を入れてみたりとかしてるのはすごくいいんじゃないかなと思います。ただね、そうだね、ちょっと全体的にやっぱりデッサンかな、うん、前回も言ったような気がするんだけど、顔はね結構可愛いと思います。で、まあ、手とかね、そういうところのデッサンも怪しいんだけど、ちょっとね、やっぱ顔の、なんか、そのデッサンどこから練習したらいいですかみたいなの、あると思うんだけど、そのツイッターとかで見てもらいたいのであれば、まず顔だと思う。うん、一に顔だね。その、例えば今からね、6月まででなんとかその、1000いいねをもらいたいっていうことであれば、全身とかすごい、まあなんかめちゃくちゃねこなれてる人の絵みたいなのを描くのはやっぱなかなか難しいと思います。まあ中にはね、あのめちゃくちゃな速度で成長する人間もいるので絶対に無理とは思わないけど、ある程度絞った方が目的っていうのは達成しやすいと思うんですけど、でまず顔をおすすめする理由って、ちょっと今回結構みんなにもいい情報だと思うから、顔を練習、した良い理由。これってあのイラストというか、まあどのっていうか、まあイラストかな、イラストでなんでここなのかっていうと、まあ、まずね、キャラクター性を出しやすいっていう、なんか顔を見せないイラストって結構難しいんですよ。で、例えばじゃあ二次創作やりますっていう時に、そのキャラクターっぽさを出しやすいポイントってやっぱ顔なんですよ。なんかキャラクター性とかを表現する一番強いパーツが顔なんですよね。で、次に、よいしょ。まあ、情報量が自然と多くなる。これ結構大事で、イラストとして寂しくないっていう。まあ、例えばさ、手だけとか足だけとか書いても、なかなかツイッターとかだと伸びづらいんだけど、顔って、まあやっぱ表情だったりとか、ね、そう角度だったりとかもいろいろあると思うんですけど、とにかくね、この情報量がすごくね、増やしやすいんですよね。っていうので、絵としての、その、まあ例えば背景も描いてませんで、描くスペースも、なんかトリミング的に言うと、このね、もう胸から上だけでいいと思います。なんかそこだけ集中すればワンチャン1000いいね、あると思います。その今まで1000いいね行ったことないっていう人でも、1000いいね行ったことない理由っていうの、まあいいねが伸びない理由ってまあきっとなんかあるんだと思うんで、例えばバランスが良くないとか、絵が寂しいとか、情報量が少ないとかいろいろあると思うんですよね。なんだけど、やっぱりその集中してスポットで練習してあげることで、そこのレベルをグッと上げてあげる。で、レベルを上げた時に評価されやすいのが顔なんだよね、という理由から、顔のね、練習をすると、ツイッターとかは伸ばしやすいんじゃないかなと、そのイラストをね、伸ばしたいという人は、伸ばしやすくなるんじゃないかなと思います。
まあ、ただね、なんか服のデザインとか、なんかちょっと可愛いというか、不思議なデザインなんだけど、センスを感じるので、なんかベースの画力を上げると、だいぶ変わってくるんじゃないかなと思います。というわけで、じゃあ早速手を入れていきましょう。ちょっとね、1枚目から、割と共通項の部分の解説だったので、時間取ったんですけど、そう、なんかなかなか絵が伸びないんですっていう人いると思うんだけど、十中八九って言っていいぐらいね、顔かな。ほとんどの場合で顔ですね。その下手とか上手いとかっていうよりも、いや、ツイッター受けしやすいモチーフになってるかどうかとか、そういうレベルの話。うまけりゃ伸びるわけではないのはそうなんだけど、まあ最低限の画力というのはね、あるべきだとは思うんだけど、あった方が伸びやすいとは思うんですけど、あるに越したことはないというか、あって困るもんじゃないので。そう、やっぱりね、その伸びやすい伸びづらいっていうのはね、多少はある。で、そもそもツイッターは全身立ち絵みたいなのは伸びづらいです。なんかこう、ちょっとおしゃれなデザインしてるイラストとかで、たまにすごい伸びてるのあるけど、でも、あ、結構いいなっていうイラストとかでも、全然伸びてなかったりするぐらい、立ち絵って、その、情報が見づらくなるんだよね、その細部というか、多くの人が、こう、好む、その部分っていうのかな、が見づらくなっちゃうんだよね。っていうのがあるので、ツイッター伸ばしたいって考えてる人は、そういうところも考えて書いてみるといいと思います。で、あと別にすごいめちゃくちゃ動きをね、つけまくった絵じゃないと、要はうまいよね、この絵っていう絵じゃないと伸びないのかって言われると、全くそんなことはないと思います。どちらかというと、まあ、多少露出とかあったりとか、多少、なんかそういう、ツイッターとかっていうところのなんかテンプレというか黄金比的なバランスっていうのがあるので、まあ、伸びてる人の中でも割と同じ構図ばっかり描く人っているんだよ結構。まあ要はそれがその人にとって一番描きやすくなおかつ伸びるっていう理由で、まあ同じ構図をずっと描くっていう戦略を取ってる人もいるんだけど、でもその構図自体がそもそもやっぱツイッターとかそういう場所だと伸びやすい、好まれやすいポーズだったりするから、そういうのはね、ちょっと真似してみるのもいいんじゃないかなと思いますけどね。絵の可愛さとかうまさとかそういうので1000いいねを目指すのって多分すごくね大変だと思うよ。簡単なことではないね。やっぱりそれなりに覚悟と練習と持ってやっていかないと一筋縄ではいかないと思います。ツイッターはね、でも究極的にはなんで伸びるのかって言われると、伸びてるから伸びるっていう、なんだろう、売れてる店が売れてるから売れてるっていう理屈だったりするところも結構あるから、あんまり、まあ数字に踊らされすぎない方がいいのかなとも思う。まあ伸びないの落ち込むの分かるけどね。分かるけど、なんか伸びないから僕は才能ないんだっていうわけじゃなくて、あくまでツイッターで評価されにくいだけかもしれないので。感じかな。はい、だいぶ顔のバランス良くなったんじゃないかなと思います。まずはね、やっぱりそのなるべくね、頭とかの形を整えてあげられるようになるといいんじゃないかなと思います。なんか前回同様、色選びとかはすごくねいい感じなので、でもね片方しか直してないんだけど、ちょっとこういう感じでね、ある程度そんなにめちゃくちゃ正確なデッサン取れなくてもいいから、ある程度
なんかパッと見た時に、あ、手だなっていうのが分かるような形を整えられるようになるといいと思います。はい、というわけで1枚目の添削でした。